東京都立本所高等学校は、東京都墨田区向島3丁目にある都立高等学校。町名は向島に位置しており、実際の本所とは少し距離がある。1931年に本所区第一実業女学校として創立。1946年現在の住所である牛島尋常小学校跡に移転。校門付近に森鴎外住居跡と牛島尋常小学校跡の説明板が設置されている。各週土曜日授業実施、放課後や夏季、冬季の進学対策補習や大学生チューター制度の実施などを行っている。校歌は昭和26年に制定された。作曲は長谷川義雄、作詞は五味康義。校章は本校付近を流れる隅田川を曇ったことがないと言われている。長野県にある諏訪大社上社の真澄鏡に見立てたもの。カラーコードなどの指定はないが、基本的に青系色が使われてる。これは隅田川の流れを表現する校章の青色に由来する。公式サイトも青が基調のデザインであり、夏服期間に使用されるワイシャツの胸部分の校章は青色のみで表記される。日照旗や都旗とともに並べられる校旗は青地に白の校章である。ありがとうございます。